という居合兵法の声部です。武装神殿平神流居合兵法は、土佐の自由民権運動の重鎮であった細川義政より香川の上田平太郎に伝えられ伝承された居合です。林崎仁助重信を中祖とし、土佐へは林六太夫森政によって大森流の居合とともにもたらされました。幕末には土佐藩に藩校指導官が設けられ、武術の指導が指導官のみに限られましたが、指導流の師範であった下村茂一が明治維新までこれを教授しました。細川義政は戊辰戦争の高松政党出陣の慶応4年に下村茂一より武装神殿栄神流の免許改伝を授かり、その門人上田平太郎は大正12年に細川義政より免許改伝を受け、その同等は現在へと続いております。Thank you.
第一会場は天道流なぎなた術、天道流なぎなた術の小指でした。続きまして第一会場、法蔵院流高田派僧術、法蔵院流高田派僧術の OM です。法蔵院流高田派僧術、流祖法蔵院閣院坊、法院院営はなんと興福寺の僧です。院営は武芸を好み、柳生田島守宗俊とともに上泉伊勢の守から刀術を学びました。一方で諸国修行中の僧法の達人大善太夫森忠を房州に留めて槍の修行に努め、ついに猿沢池に浮かぶ三日月を突き、釜槍を工夫し、宝蔵院流